何ですの？あなたには関係ございませんわ。黙ってらして。何ですの？ですから、あなたには関係。お主人ちゃん。何なんですの？何か文句でも。取り巻き。何ですの？ありがとう。は？私は背伸びをしていただけだったんだな。ずっとこの日を待っていたはずだったのに、決めたことだと、受け入れたことだと思っていたのに、嫁という形をなぞっていたに過ぎなかった。お前のおかげで気づくことができた。礼を言う。あなた、一体何をおっしゃって。お前に半掛けだと言われたとき、私はこう返すべきだったんだ。何を言っている。双子座は、おとといの時点で、ようやく揃ったんだと。私、いい二見は、我が夫、辰巳朔を双子座として認める。あなた、ご自分のおっしゃってる意味が分かって。お姉様、本気なの？私は大真面目だ。認めるって、あなた、何を勝手に。双子座は二人いてこそ、全く
お前の言う通りだ。でも、それは担当委員が双子だった場合で。では聞くが、双子とは何をもってそれを証明する？一卵性、二卵性。違うな。それは、決して離れることのできないつながりを持つ相手との絆をこそ指すんだ。自分の夫をそう呼ぶことに何の不都合がある？私たちは夫婦だ。一心同体だ。一心同体？そうだぞ。私はちゃんと朝のご奉仕だってしてるんだからな。何が違う？気持ちいい、気持ちいいと言ってたじゃないか。まあ、まだ不慣れなものでな。少し痛がらせてしまったのだが。ですわ。あなたがこんなに不死だらな方だとは。何が不死だらだ。夫婦なんだから当然じゃないか。あなたたちが新婚ほやほやなのはもう十分わかりました。ですが、それとこれとは話が違わない。双子座は本来常に二人寄り添っていてこそのもの。そう思える相手であればそれで問題はないはずだ。だとしても委員は女性しか。規則にはそんなこと記されていない。記されてはおりませんけれど、これまでずっと女性だけだったのですから、伝統というものが。伝統というのは時代によって移り変わっていくものだ。時代って、あなた。この男が次の時代だ。遠慮はいらない。私の覚悟はできた。ごめんなさい、お主人ちゃん。お前の嫁になると誓ったはずなのに、私が不甲斐なかった。ずっと待っていたはずだったのに。お前が来る日を子供の頃からずっと待っていたのに。やっと。お前に会えた気がする。
天文。そう。うん。なぜ部活と思う？しかし図書委員も放送委員もみんな趣味の領域から出てないじゃないか。この町には天文委員会が必要なんだ。だから趣味じゃない。願いだ。そうだ、この町の願いだ。あいつこよ、天文員になったってのは。あの人が辰巳くん？ねえ君、天文員になったんだって？すごいですね。今まで女の子しかなれなかったんですよ。聞いたこともない話だ。このような事態もあるのだな。後の事例となろう。女の子だけって言ってもね、その中でもほんの一握りの人しかなれなかったんだから。しかも100年に1回だよ。
100年に1回だけしか選ばれないんだから。そうですよ、天文委員はこの町のみんなの憧れなんですから。ほんとびっくりだよね、辰巳くんって一体何者？先輩、先輩、サインください、サイン。記念にこの僕と握手を交わさないか。主人ちゃんが大物だということだ。おかしな日本語。何を考え込んでるんだ？ほらほら、サク。天文委員はね、みんなその証としてホッキを持っているんだよ。そうだよ。わからないことは愛が教えてあげるよ。だよね。でもさ、この姫先輩なら。だよね、だよね、この姫先輩ならって思うよね。ってことは、9月にはもしかして、もしかしちゃうかも。
くいい。申し訳ありませぬが、今は。さ、辰巳殿。お尋ねしてもよろしいかえ？よろしいぞ。ん？そなたと辰巳殿はご結婚なされておられると聞き及びましたが、まことかえ？まことだ。まだ式は挙げてないが。だが完璧な夫婦だ。ですか。それはそのなんと申せばよろしいのか。うん、ありがとう。おめでとう。なんだ、わざわざ祝辞のために待っていてくれたのか。そのようなつもりでは。なんでもない態度を装って待ち伏せるとは憎い演出だな、この。その前提でお話を進めたとしても、わらわがいつ隠れ伏せていたというのか。ん？かの、忙しかったのか？いいえ、違うらしいぞ。しかしどうも顔色が良くないな。さっきも様子がおかしかったし、調子が悪いのか。そのようなことは。では悩み事か。私で力になれるか。別に悩んでなどおりませぬ。むう、よし。では私が心温まる話をしてお前を元気づけてやろう。そなたの喉を通ると心温まる話とやらが、面妖なことに心温まるうつ話に変化することを
わらわはよう存じ上げておりまする。気分が盛り下がる話をするはずがないだろ。愉快、痛快、大爆笑だ。そして優しい気持ちで満たされる。そなたがそういうおつもりでお話をされることも、お話の内容がそうであることも存じ上げておりまする。ただ結果として気分がどんよりと沈んでゆく様をこれまで幾度も目にしてきましたよって。うん。語り手次第でお話の内容がいかようにも変化するということをそなたから学ばせていただきました。のんが1週間自宅から出てこなくなった事件をもうお忘れか。取り巻きは風邪で寝込んでたんじゃないのか。わずか5分の会話で相手を風邪で寝込ませるというケウの才能に関しては自覚された方がよろしいと、失礼ながらそなたのために申し上げまする。お前は面白いことを言うな。そなたにはかないませぬ。ん？話の方向がおかしいぞ。いつから勝ち負けの話になった。さよう。その土台においてわらわに勝利などあろうはずがありません。わらわはただただそなたに自覚が芽生えてくれることを願うばかり。うむ、よくわからんが、では私の勝ちだ。やったぜ。努力の虚しさは募るばかり。いや、お前は私なんかと違って天才肌だが、努力を怠るようなやつじゃないことは知ってるぞ。これからもそんなお前であってください。ひどく絶望的な気分になってきたのですが、何故でしょうか。やはり元気がないんだな。よし、わかった。私が心温まる話をして